目標、捜索中。どこに隠れているのかしら。任務開始。どんな相手にも全力を出そう。この剣、来光にして。出ましたね。殺意が空気から伝わってくる。行きましょう。心配いりません。逃げられないわよ。行きましょう。任務開始。一人も残さぬ。この剣をライトにして。常に予期せぬところにある。どんな相手にも全力。日本雷神終身。忍びの歩み分け。夜は見慣れると忘れてしまう景色じゃろう。
移動開始。承知した艦長。承知した艦長。移動開始。承知した艦長。移動開始。承知した艦長。移動開始。承知した艦長。承知した艦長。移動開始。移動開始。忍びの歩みは気配を残さぬ。殺気うまく隠れておるが、殺気を感じておるぞ。移動開始。承知した艦長。移動開始。承知した艦長。承知した艦長。夜は悪意を隠す最高の隠れ蓑じゃ。移動開始。移動開始。2本雷神収集。雷電の攻撃早く。任務開始。承知した艦長。移動開始。承知した艦長。忍びの歩みは気配を残さぬ。ないわよ。艦長、期待しているわよ。艦長、期待しているわよ。出ましたね。艦長、期待しているわよ。さっさと片付けとこ。目標
中。どこに隠れているのかしら。期待しているわよ。目標捜索中。どこに隠れているのかしら。知らないのに。いや、ダメだ。殺さなければ人類が滅ぶ。やめて。殺さないにも全力を出そう。承知した、艦長。移動開始。慣れると忘れてしまう景色じゃの。移動開始。移動開始。うまく隠れておるが、殺気を感じておるぞ。承知した、艦長。行きましょう。殺意が空気から伝わってくる。すぐに片付けます。やらぬ。昔彼女とここに来ました。行きましょう。行動開始。
少し休みますか。あまり時間はかけられませんよ。私に服従しなさい。雷鳴。逃げられない。支配力。一刀両断。行きましょう。この剣を雷光にして。殺意が空気から伝わってくる。これで人類は救われるんだ。あの子に落ち度はないが、律者になった以上見逃すわけにはいかない。私の権限でここに入り殺すことに成功した。何が起きているのだ。どうして殺されなきゃいけないの。バカな、律者なら殺したはずだぞ。行きましょう。少し休みますか。あまり時間はかけられませんよ。やっと悪魔を封印できた。まさか死後に覚醒する力が存在するとは。崩壊獣のみならず機械と他の生命をも操れる力があるとは。箱で意識を隔離できたが、律者の意識は死んだわけではない。これだけ多くの人々の死を招いたんだ。長い長い月日の中でその罪を悔い改めるといい。
どかし。行きましょう。敵は見逃しません。箱に封印された。箱の中で外のことも時間の流れもわからないまま憎しみだけが増していった。そうやって僕は何千年何万年と暗闇の中にいた。それからある日、一人の巫女が箱を開けた。僕はあの巫女の心に僕と同じ憎しみを見つけた。そう、僕は復讐の道具を見つけたのだ。行きましょう。私にはやらなければならないことがある。行動開始。殺意が空気から伝わってくる。この神社に最後の部分が封印されている。あの扉を開ければ本当の自分を。でも、もし僕が本当に。案ずるな、悲玉丸。わらわは汝を信じておる。それに前に言った通り、何かあればわらわが汝を止める。うん、桜ね、ありがとう。過去のことはもう終わったこと。僕にはもうこの復讐のための力は必要ない。桜ね、この力を桜ねの役に立ててくれ。何時に敗れてわらわの力はちりぢりに散って体のあのようになってしまった。じゃが何時の愚かさのおかげで元に戻ったわ。愚か、わらわは最初から何時であると分かっていたぞ。じゃが悲玉丸から何時であっても善良な一面があると分かったのでな。悲玉丸よ、復讐はやめたらどうじゃ。復讐？復讐を諦めて善良なものになるのもいいかもしれぬがな。ああ、八重桜。昔はよくもわらわを痛めつけてくれたな。約束を果たさねばならぬようじゃ。
よく戻った、飛玉丸。えへへ、さくらね、ごめん。さっきは操られちゃってて。僕の本心じゃないよ。わかっておる。僕、全部思い出したよ。僕は昔、たくさんの人を傷つけた。さくら姉にもひどいことをした。500年も前のことじゃ、もう気にしておらぬ。わらわが今案じるのは、消息が知れぬ、可憐だけじゃ。ここに来ました。少し休みます。
雷鳴に全ての罪を洗い流してもらいましょう。